習してるのに微妙だね。どうしたの？そうしてる。
然として歩いていい加減に入りました。しかしようから近づかない。ちょっとなるほど。私は泣かないじゃん。仲良くしようって言ってる。転がってドラマも敵やりませんって言ってます。これがですね、このアローズコンパクトです。ブルーですね。こっちが紫です。紫です。でこちらがですね、マルロベリアブルーです。これはガーベラです。4号のでかいやつです。こちらもガーベラです。こちら普通のガーベラです。この赤いのもこれはガーベラの4号のでかいやつです。これは普通のガーベラです。ちょっとこっち枯れちゃいました。終わっちゃいました。サボテンに花が咲きました。開花しました。赤い花です。こちらはつぼみです。年に一度だけ咲く花です。構成は見やすいですかね。